3、はい、2、1、9。こんにちは。こんにちは。明日もサブがあるんですけれども、ね、はい、まず今日何ですか、ここは何をやってるでしょうか。ここは、はい、見てみましょう。すごい鍾乳洞さんあります。大体そうです。もう2月も足でおりますね。ってことは新年度まであと残り1ヶ月、うん、ということで、はい、新年度のポスター撮影をしているんですよね。4月から使う、はい、ポスター用の撮影を今行われているということなんですね。でちょうど酒井アナウンサーがそのポスター撮影をしている最中に私たちはここで喋っているという。これそういいんですかね。いいんですかね。写真のチェックしてきてもいいですか。あ、そうですね。そうだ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 、担当ですからね、いつもはこう動画撮ってということで、はい、撮影担当が今、酒井さんのチェックに行きましたので、じゃあその間にガネコさん、え、明日のサタフ、明日のサタフの見どころをお願いします。明日のサタフはですね、はい、2月最後ですね。2月最後で白鳥さんがいらっしゃいます。報道、はい、の企業と白鳥さんがお手伝いしてプレゼントをゲットするという曲で、明日浜通りに行ってくださったらしいですよ、はい、豪華プレゼントがあるかもしれませんので、うん、皆様どんなプレゼントがあるのかぜひご覧ください。はい、伊藤さんはいるんですか。いや、ちょっと待ってください、ガネコさん。ちょっと待って、これね。わかった、じゃあこうしよう。え、映ってますか。映ってんのかな、これ。はい、映ってます。ありがとうございます。あ、じゃあ、編集は、休暇いただきありがとうございました。大丈夫でした。無難に終わりましたから。え、いや、何ですか、編集の、編集のツイッターは何ですか、最後の一言が、ね、猫さん。いや、伊藤くんいなくても大丈夫ですみたいな、最後、捨て台詞を入ってる動画は、ちゃんとチェックしますから、休み中でも。やっぱり見れたんですか。見ました。チェックしました。どうでした。もう、心配でした。ということで、休暇から復帰しました。私勢揃いで、明日は白鳥さんも来て、スタジオ4人で、お送りしますので、明日のサザフクもぜひご覧ください。お楽しみに。あ、いいですね、こういう自撮りパターン。これ撮れてるのか、撮れてますか。撮れてますか。撮れてますか。よかった。